そう、聞いてほしいんですけど、聞いてほしいの。お聞きしたいんですけど、メンバーと話してた時に、ガチ恋ですみたいな、ファンの方がお話し会に来るよみたいなね、話をメンバーから聞いたりするんです。男性女性問わずいらっしゃるっていうのをメンバーから聞くんですけど、私、姪っ子って言われるんですけど、なんでですか？好きになってくれてもいいんですよ。どういうことですか？すごくね、疑問っていうかね、皆さんね、私のことをね、好きでいてくれてるのはね、嬉しいんです。でも、みんな私のことを、姪っ子みたいって言ったり、孫みたいって言ったりね、妹みたいって言ったり、言うんですけど、ガチ恋って言ってくださった方、一人も出会ったことないかも。見守りたい、そう。見守りたいみたいになってくんだけどさ、私皆さんにちゃんとさ、アイドルになっているのだろうかって思ってしまって、すごくさ、不安なんですけど。僕はガチ恋なので安心してください。本当に？信じてるよ。いや、そうなの。もうね、もう一回保護者の会になってるんだけどさ。なんかね、私ね、ママにもね、相談してたんだけど、なんでさ、萌のファンの人、いい人すぎるんだけど、誰もなんかガチ恋みたいな人がいないんだよねって言ったら、萌は、色気がないからね。だから孫みたいって言われるんです。いい子すぎないんですけどね。もう一回はさ、だから孫みたいなんじゃない？なんかよしよしっていう感じだからさ、って。ね、悩んでないよ。悩んでないんだけど、ママにね、相談してたの。なるほどってすごくね、一瞬で納得したよね。そんなところも含めて大好きだよ。もうね、そう、私はね、本当にね、どんな種類の大好きでもいいんだけど、大好きってね、伝えてくれる皆さんが本当に好きですっていう話なんです。ってことを言いたかった。